いつも見ていただきありがとうございます。世界一元気な60歳藤野です。今日はフキを料理してみようかと思います。いつも土曜日に届く自然農法の野菜の中に、先週の土曜日にフキが入ってきました。5本ほどこんな長いのがあったので、それをもう一気に今茹でたんですが、それを使って2回に分けてちょっと違うやり方でフキを料理してみます。今日はフキと、お揚げさんのカレー煮をしてみます。今回のフキは、どちらも洋風な感じでやってみようかなと思います。私は個人的にはフキは甘辛く、和風に似てるのが好きなんですけど、ちょっといつもそんな感じなので、今回は、洋風な感じでやってみます。いろいろネットで調べたらね、結構フキの洋風な料理ってあったので、こんなにいろいろ皆さん、いろんなフキ料理作られてるんだなってすごくね、面白かったです。はい、じゃあちょっと、別にお鍋でもいいんですけど、見やすいようにちょっとフライパンでね、してみようかなと思います。火はね、そんなに強くなくていいです。で今回、揚げとフキを使いますので、揚げをまずね、入れて、なぜ先に揚げを入れるかというと、この揚げについてる油、これをここのお鍋のところに、染み込ませると言いますか、この先にちょっと揚げを入れておいて、フキを入れると、炒めるときに油を使わなくてもいいかなと思ったので、ちょっと先にね、揚げをこう、熱しておきます。で、揚げを向こう側にやって、ここに茹でて、水にさらしておいて切ったフキを入れていきます。こうね、入れました。で、揚げてフキが入ってます。そこに、今日の味付けとしては、まず先にお塩しますね。はい、お塩をね、入れます。全体にこうかけていきますね。で、フキと揚げを比べると、フキの方が陰性のエネルギー、わーっと上に上がるエネルギーが多くて、揚げの方が下に降りるエネルギーがあるので、フキの上に揚げを乗せます。はい、こんな風にフキの上に揚げが乗っかってる状態にします。で、ここにちょっとね、味付けをしていきますね。私の中でカレーに欠かせないのは、ニンニクと生姜と味噌です。これをね、入れていきます。今回もちろんカレー粉は使うんですけど、そのカレーとカレーの味、別にカレーライスでも何でもいいんですけどね、カレーの味にはね、醤油とか味噌という風に和風の調味料を合わせると、すごくね、日本人の口に合うんですよ。なので私は必ずカレーをするときは味噌とか醤油を使います。で、少しね、甘めにした方がこのフキに関して美味しいので、みりんを入れます。で、お水、ちょっと、昆布だしですよね。それも入れないとちょっとね、焦げつきそうな気がするので、はい。で、上にこう味噌、ほんとちょこんと置いてるので、蓋をしてじんわり蒸らせば、勝手にお味噌がね、加熱でほわほわほわーっとなるので、そうなったらこうバババッと混ぜたら、全体にお味噌がきれいに混ざっちゃいます。はい。ね、カレー粉は最後にいきます。フキなんですけど、こう長いフキありますよね。それのこう筋を、これいろんなやり方あるんですけどね、私は先に筋を取ります。茹でてから筋を取ると、すごくね、余計手に、フキのアクがつきやすいんですね。なので、もう、茹でる前に先に筋を取って、それから茹でます。で、お鍋に入るような大きさに適当にチョキチョキと切っといて、で、お湯沸かすんですね。で、そこの中にジュースを入れて、お湯が沸騰したところに、お湯が沸騰したところにジュースを入れると余計にワワワーとなるので、ちょっとそれはね、気をつけないといけないんですけど、ジュースの入ったお湯の中に、この筋を取ったフキをポンポンポンと入れるんですね。で、もう一度グラグラグラっと言って、3分ぐらいですかね、茹でたら一回捨てます。お湯を。で、今度もう一度、きれいなお水でまた茹でます。その時も1分ぐらいで本当に、そんな長くいつまでも茹でなくていいんですけど、
でまた1分ほど普通の水で茹でて、またそれを捨てます。あ、ごめん、一つ言い忘れてました。筋を取った茎は塩で揉んでおきます。よよよっと。その時あんまり塩をケチらない。ダバッと入れて塩でガーッと揉みます。でそれを茹でますね、重曹のお湯で。で一回その重曹のお湯捨てて、次に普通のお水でお湯で茹でて、また捨てて、で今度は普通のきれいなお水にちょっとしばらく貸しておくんですね。そうするとね、アクがどんどん出てきて、そのお水がなんか濁った緑色になるので、また捨てときますね。でそうやって3回ぐらい捨てると、ちょっと水がきれいになるかなって。あまり何度も何度もね、お水やり替えてたら、どんどん吹きの香りがなくなってくるので、もう3回ぐらいしてたら、もうそのまま置いといてください。でその吹きっていうのは茹でた後にいつまでも長く水につけといて、何日も何日も冷蔵庫放置して、じゃあちょっとしばらくぶりにまた吹き使おうかなって言ったら、全然香りなくなってるので、もう1回茹でたらもう2日かその日ぐらいに使い切っちゃってください。やっぱり長くても2日3日ぐらいかな。あまりにも長く置いてたら色がどんどん出てきて濁って汚くなっちゃうし、その濁った吹きの色がアクがまた吹きに戻っちゃうような気もするので、こういう新鮮なものは香りの野菜はさっさと食べきって、春の香り、初夏の香りですね、あれを体にもさっさと取り入れちゃった方が美味しいかなと思います。ちょっとね、はい、じゃあ見てみますよ。はい、これ普通にこんな風に、吹きと揚げの煮物みたいな状態なんですけど、最後にカレー粉を入れます。はい、でちょっとカレー粉を入れる前に、このお味噌と塩の味でどれくらいの味がついているかをちょっと確かめてみます。味ついてるかな。よいしょ。もうちょっと塩が欲しいですね。もうちょっと味噌もあってもよかったかな。はい、もうちょっと塩足します。はい、さあ、じゃあもう一度ちょっと塩を足したので味見してみます。はい、あ、今度めっちゃ良くなった。やはり塩はね、必要だとつくづく今思いました。なぜ特に塩が必要かというと、吹きってね、スーッと伸びていく野菜なので陰性強いんですよ。その陰性が強い野菜に陽性の塩を加えるとちょうどうまいことバランス取れるので、もうちょっと塩入れてもいいかなと思うぐらい、こういう、陰性の野菜には塩パッと使うとすごく美味しくなります。はい、もうね、すごく煮えてますので、あとカレー粉したらもう終わりです。どうしようかな。これね、全部入れちゃうとちょっといいかなと思うので、ちょっとパラパラ、半分ほど。あったあったあった。熱っ。はい。よし。じゃあちょっとここでもう一度また食べてみます。よし。あ、おいしい。吹きがカレーと合う。これにソースをもうちょっと足したりとか、ケチャップ足したりすると、なんかご飯に吹きカレーとして食べてもかけてもいいかもしれないなって気がしてきました。はい、もうちょっと私後で醤油か味噌を足してもう少し味を整えてみたいと思います。はい、こんな感じ。色はね、全然吹きの色でカレー粉は全然わかんないんですけど、ちゃんとカレーの味がしますよ。意外と吹きがカレーに合うってよくわかりました。はい、はい、こんな感じです。はい。はい。カレー味の吹きの炒め煮です。はい。これはね、意外と美味しかったですね。はい、もっと醤油か味噌を加えても美味しいかなと思いました。はい。どなたか。はい、大原さんありがとうございます。はい。吹きのカレー、吹きのね、私はネットでちょっと見たんですけど、でネットでその名前を見て、あとはもう自分流に、はい、レシピは考えてみました。
はい、斬新ですよね、ほんま。え、斬新ですよね。はい、海の精の塩を使ってます。はい、ニンニクとね、生姜と。もう私はカレーのには必ずニンニク、生姜、味噌は入れているので、はい、使ってください。はい、意外とね、美味しかったです。これもっともっとこう、茎をもっと小さく切って、とろみをつけるようにしたら、本当に吹きカレーみたいな感じで、全然美味しいんじゃないかなと思いました。まあ、あんまり私は使いませんけど、いわゆるカレールー、あれを使って、つまり、カレーを作るときに、こう今の季節、吹きをバッと入れても美味しいなっていうわけですね。はい。まあ、私はカレーのルーは使いませんけど、そういうことです。はい、今日も見ていただきありがとうございます。明日の吹きは、サラダにしてみます。ドレッシングで和えるだけ。さあ、吹きをサラダにしたら美味しいのかどうなのか、ちょっとそれも、一応ね、ネットで見たんですけど、もうネットでそのタイトルだけ見たら、あとは自分でレシピは考えているので、多分ネットに載ってるサラダと私が明日作るサラダは全く別物だと思います。はい、今日も見ていただきありがとうございました。はい、そう、明日、ふきのサラダをしてみます。はい。はい、ありがとうございます。